これから遺伝子組み換え実験をしてみましょう。高校で遺伝子組み換え実験をするときには、できるだけ市販のキットを使うようにしましょう。遺伝子組み換え実験をやるときには、遺伝子組み換え生物等規制法に従って実験をする必要があります。この実験では次のような2種類の遺伝子組み換え大腸菌を作ります。この実験のほとんどは無菌操作をする必要があります。実験台はアルコールで滅菌して、手は水道水でよく洗った後アルコール消毒します。この実験では2種類の培地を作ります。 LB 培地を蒸留水に溶かして、このように振ってよくかき混ぜます。そしてアルミホイルを四つ折りにして、上から押すようにして下方で絞って蓋を作ります。これをオートクレーブにかけます。まず LB プレートを作ります。このようにガスバーナーの横で落下菌が入らないようにして、このようにして培地を流し込みます。アンピシリンの入っていないプレートです。次に大腸菌の増殖を抑制する抗生物質であるアンピシリンの入った LB プレートを作ります。アンピシリンは熱に弱いので、液の温度が50度以下に下がってからアンピシリンを加えます。ペトリ皿の蓋が開いたりガタついたりすると無菌状態が保てないので、このようにしてビニールテープで留めておきます。そしてペトリ皿の上下を逆にしてトレーに入れて冷蔵庫で保存します。大腸菌を氷水中で溶かして、小型ループを使ってこのように LB 培地の入ったプレートに塗り付けます。そして摂氏37度で16時間培養します。この実験の流れは次のようになります。まずアンピシリン耐性遺伝子を持った PUC18 プラスミドを大腸菌に導入して培養します。次にアンピシリン耐性と GFP 遺伝子を持つ PUC18GFP プラスミドを大腸菌に導入して培養します。さらに対象実験として、何も処理していない大腸菌をアンピシリンの入っていない培地とアンピシリンの入った培地とで培養します。次に試薬の分注を行います。氷水中につけてあった PUC18 プラスミドの入ったチューブを取り出し、マイクロピペットでピペッティングをしてよく混ぜた後5マイクロリットル分注します。同様に PUC18GFP プラスミドの入った溶液もピペッティングをしてからマイクロピペットで分注します。次にラクトースオペロンの転写を誘導する物質である IPTG を30マイクロリットルずつ分注します。
次に憩室転換をしやすい状態にした大腸菌を作ります。マスタープレートからこのようにしてマイクロループでコロニーを 2,3 個取って塩化カルシウム溶液の入ったチューブにこのようにして溶かし込みます。これを氷水中に5分間置きます。これがコンピテントセルです。次にコンピテントセルとプラスミドを混合します。先ほど作ったコンピテントセルの入った溶液50マイクロリットルを PUC18 プラスミドの入ったチューブに加えてピペッティングをして、その後氷水中に置きます。 GFP チューブにも同様にしてコンピテントセルを加えて氷水中に置きます。次にヒートショックをかけてプラスミドを大腸器の中に導入します。42度の温水に60秒間つけます。これを温水中から取り出して再び氷水中に10分間置きます。そしてこのヒートショックを与えた2つのチューブにソック培地を加えます。ソック培地を加えることで熱処理などで受けた大腸菌のダメージを回復して憩室転換の効率を高めることができます。摂氏37度で10分間回復培養をします。回復培養の終わった PUC18 憩室転換大腸菌を IPTG の入ったチューブに100マイクロリットル加えます。ピペッティングをして混合した後、その全量をアンピチリン培地に巻いてコンラージ棒でこのようにして塗布します。 PUC18GFP 憩室転換大腸菌も同様にします。 IPTG はラクトースオペロンの転写を誘導する物質として働きます。次に対象実験を行います。大腸菌をマイクロループを使って LB 培地に塗ります。同様にして大腸菌をアンピシリンの入った LB 培地に塗ります。これらのプレートを摂氏37度で16時間培養します。左から順に結果を見てみましょう。何も処理していない大腸菌は LB 培地では生育しますが、アンピシリンの入った培地では生育することができません。アンピシリン耐性遺伝子を持つ PUC18 プラスミドを導入した大腸菌はアンピシリン培地でも生育することができます。 PUC18 プラスミドに GFP 遺伝子を組み替えたプラスミドを導入した大腸菌ではアンピシリン培地でも生育でき、紫外線を当てると緑色の蛍光を発します。実験が終わったら大腸菌や使用した器具等はオートクレーブにかけて滅菌します。
実験台はアルコールをスプレーして滅菌し、手もアルコール消毒しておきましょう。大腸菌は LB 培地で生育します。抗生物質であるアンピシリンの入った培地では大腸菌は生育することができません。アンピシリン耐性遺伝子を導入した大腸菌はアンピシリン培地でも育つことができます。その理由を考えてみましょう。アンピシリン耐性遺伝子を持つ PUC18 プラスミドが大腸菌の中に入ります。導入された PUC18 の遺伝子はリプレッサーの働きで転写されない状態になっています。ここに IPTG を入れると IPTG はリプレッサーと結合してリプレッサーの抑制作用がなくなり、プラスミドの遺伝子の転写が始まります。アンピシリン耐性遺伝子の部分も転写されてアンピシリン分解酵素が作られます。このアンピシリン分解酵素によってアンピシリンが分解されるためアンピシリン培地でも生育できるようになります。GFP 遺伝子を図のようにして PUC18 プラスミドに組み込みます。PUC18 プラスミドに GFP 遺伝子を組み替えたプラスミドを導入した大腸菌でも同様のことが起こります。アンピシリ分解酵素と GFP タンパク質が作られます。そのためこの大腸菌はアンピシリン培地でも生育でき、紫外線を照射すると GFP が緑色の蛍光を発します。以上の実験結果をもう一度まとめてみましょう。このようになります。